じゃあこんにちは。宇高さん、育てるのは得意ですか？まあでもね、 お子さん3人 J リーガーに育て上げてますからね。まあ、彼らの努力だよ。まあそう、勝手にプロになっちゃってるから。いやもちろんそうですけど、やっぱり豊さんのな何かそうやっぱ教えだったりとか、まあ多少なりとはな影響はあるだろうけどな、うん、はい、まあでもそういう持っていき方っていうのは、うん、人よりはあるかもね、うん、そうですよね、うん、それがまあ言葉であったりとか。そうだな、大きいですよね、はい、ということで今日は豊さんがもし GM だったら、はい、このダイヤの原石を、はい、このチームで一流に育てたい、はい、育てる自信があるという選手をちょっとピックアップしていただきたいと思います。これは豊さんがどこのチームの GM っていうふうに、はい、仮定しても OK です。仮定しないと難しいよな、うん、そうなんです。いやだから、まあ、例えば、はい、DeNA、ね、だったら、はい、トレードで欲しいなと思うのは、うん、ソフトバンクの佐藤、はい、佐藤選手、うん、それは知らないだろう、はい、ね、足が速いんだよ。でもうファームの盗塁成功率って抜群の数字残してるんだよ、はい、もう1年間刺されなかったっていう記録があるんだ。なんかさありましたね。あったの、はい、DeNA がこれからね、うん、優勝争いに入っていく、うん、ね、そうなったら1点を取る足が欲しい、はい、抜群の足が、うん、その野球の走りの足が欲しい、はい、佐藤なんかいいな、魅力あるな。今佐藤選手はファームだな、上がってこないんですね。いらないんだとちょうどいいよ。いや、そうですね、ソフトバンクはいろんないい選手が、だから峰フェイで取ったんだからちょうどいいんだよ。そうですよね。いやいや、ね、本当にまあでもそうだな、欲しい DeNA で、いや欲しいな。まあ、阪神との差っていうのは、やっぱ盗塁の差もあるし、まあピッチャーの精度の差っていうのも確かにあるけど、1点をどうやって取るかっていう試合もこれからどんどん出てくると思うんだよ、はい、そうなってくるとやっぱ走り合ってほしいな。それはダイソーの要因として豊さんは欲しいんですか、それともやっぱり、いや将来的にはまあ外野の一角、はい、誰かの後釜とかね、まあ、そういうこと。でもそういうことでシビアなところで使える選手、もしくはソフトバンク その教育とか、うん、いろんなこと考えてみると、やっぱその佐藤の足、うん、まあ、欲しいな、魅力あるな。そうするとやっぱりもしレギュラーであればやっぱり1、2番で出て走ってほしいっていう。そうそうそう、でまあ今年の場合はダイソーで置いとくとかね、はい、ベンチに、うん、とかそういうことができるとやっぱ一つのアイテムになるな。今 DeNA ってそこまで走れる選手は、いや走れる選手はファームでいるんだけどさ、うん、でまあ足の速い選手もそこそこいるんだけど、なんせ成功率が悪い。もうサイン出したら、まあ昔からの結果が残ってるのか分かんないけど、もうイノシシだもん。サイン出したらいきなり走っちゃってアウトみたいな、いやいやちょっと様子見てくれよみたいな。そうですね、そういうこともあるし、はい、その佐藤っていうのはそういう意味ではやっぱ成功率とか盗塁技術っていうのを考えるとちょっと面白いかなっていう、うん、その佐藤選手がじゃあソフトバンクの一軍で定着するのはなかなか、まあ、いや使わないんだったらな、うん、難しいんですかね。いやもう定着してるんだったらそんな目をつけない、まあ、それは無理だなと思うから、花から、はい、もう余ってるんだったらちょうだい。ソフトバンクはね、いろんないい選手を持つ選手が今、ね、新天地で活躍してますしね。あ、じゃあソフトバンクから佐藤選手を DeNA に欲しい、はい、2人目、そうだな、ムクノキ、ムクノキ選手、はい、オリックス、はい、今ヒデの手術してる、はい、絶対ふくらはくれないよ。そう、まあそうでしょうね。まあでもそういう変則からすると、はい、巨人の船場さんも、はいはいはい、ルーキー、あ、欲しい。どこに欲しいですか。これは広島だな。あ、広島、広島ってオーソドックスなピッチャーばっかりなんだよ、はい、もうとにかく上から投げる、うん、全て、ね、やっぱ教え方なんだろうけどもさ、やっぱ変則作らないんだよあんまり、あそこって。そうですね、うん、でね、あそこに変則がいると一味違ってくるんだよね、うん、それも船場様、ね、150キロとか、はい、いらない、いらない、もう130キロでいい。え、もうスピード落としていいからのなりくらいに投げろ。今ね、そういうピッチャーがね、小沢、ヤクルトの、うん、鈴木健也、はい、これがね、ブレイク中だから、で一昨年は與座、はい
はい、西武の、ね、で、まあ、今年悪いけど青柳、うんうんはい、最多勝取ったよ、うん、とにかく今ね変則を打つバッターたちは下手なんだよ、うん、タイミングそれとね遅いボールに対して弱い早いのじゃなくても早いのは強くなってるんだけど、うん、逆行してるやつには弱いじゃあそのカープの GM だったら船場様投手を呼んで速度を落とせと、ね、いやだからあそこは先発は揃ってるんだよ中継ぎはいないんだよ、うん、あ中で入れたいんですか中で入れたいんだよそれもロングが効くだって力入れないんだから全力で、はい、ファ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 投げとけばいいんだからそしたら抑えるから、はい、例えばまあ2イニングとか3イニングいってくれるようなそうそうその後島内バーン使うとやばいみたいになるから翻弄されますよね翻弄される翻弄解いといて知ってる何ですか、まあ、知らないか麻雀の話やねまあいいか、まあ、いいかいや本当にね、だから150キロもういらないんだよ変則に関してはもうね変則に関してはだからもう渡辺俊介が現役だったら呼んできたいぐらいだよ懐かしいなんぼでも勝てるぞみたいな、ね、今だったら本当にアンダースローだとかそういう変則を打つのが下手になってるうん巨人の大勢投手は、まあ、逆に速いですけど、あそこまでの速さがあれば、うん、そのまま押し通してもいいけども、はい、船場様なんか、はい、じゃあ大勢とどっちがどうなのって言ったら大勢で落ちるわけでしょ、はい、逆に遅くしちゃうんだよで翻弄するとあの相手だってヤクルトの石川が、ね、勝つでしょ、まだ勝ちますねあれもう本当みんなどんどん速くなってくれと思ってるはずだよ俺はどんどん遅くなるから逆にね逆行してるやつが勝つんだって確かにそうだだから俺宮西にも言ったことがあるんだよ、はい、お前力みすぎだってうわーって投げんだってわっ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 投げとけってお前50まで投げれるよってわーあのハムのですよねそうそうそう、はい、そうですかねっていうかいや逆行するやつが勝つからまあそうですね数少ない逆行型、うん、いやみんなと同じように進んでたら、うん、ね上積みしか勝てなくなる、うん、だって佐々木朗希なんか特別山本なんか特別、うん、その下のなんか、うんいやあの2人から比べたらめっちゃ遅いからみたいな、うん、なっちゃうでしょ、はい、ここ極端に遅かったら球来ないんだよみたいなその方がいいんだってあじゃあだから船場様なんか、うん、やっぱこ う, もういただいたらいただいたらいただいたらそうですよ、ね、とにかく肩張るまで投げるなって力入れなくてもいいから力いっぱい投げてるようなフォームを作れるでだとすると広島でもう即一軍で中継ぎで使えそうですかだからそれは出来上がったら、ねうん、もう間違いなくできるじゃあ巨人でね今あの一軍いないので、うん、いいですってカープで取るっていうのは、うん、そうだから育てるってさ全部能力を最大限に出すっていうよりもやっぱ相手と勝負してるから相手の嫌なことに育てた方がいいわけでしょ、はい、そしたら逆光だよ、うん、小沢なんかもスピードなんか出やしないからでもボールがよく動くんだよでもうバッターはその感覚で待つからさ150キロの、うん、ファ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 来たらさ130ぐらいでねもうちょっと速いボール要求してもいいですかぐらいになっちゃうからへいや本当にだからやっぱりね流行ってあるじゃない、はい、こういうのが流行るこういうのが流行らない、うん、あるでしょみんな流行だったら流行を追って何色着てる街の中でもなんかみんなモノマネかみたいなのあるじゃない、うんはいね、でも逆行してるやつって目立つし逆にそうですねいや目立つでしょ、はい、だからああいうやつが活躍するんだよやっぱあじゃあ船場様投手はまさにそっちに向いてるよっていう向いた方がいいっていうことだだからそれを向けるためにくれってあ広島に、うん、なるほどと俺は思うけどねはい豊か GM なら、うん、さあ3選手目、まあ、3人ぐらいでいいかそうですねもう1人ヤクルトに今川、うん、に大好きな大好き日本もう近くに置くもう東京の今川選手ねなかなかその一軍で今活躍できない、まあ、怪我もあるしな、はい、だからまあで戻ってきてもそんななかなかチャンスはないと思う今そうです、ね、いやそうだったらいやあの子はねいやこれ言うとちょっとお前バカかって言われるかもわかんないけど、はい、長嶋さんのこういうタイミングをこう教えてやると、はい、あいつは打てるよえなあの長嶋さんのタイミングの取り方とか、はい、そういうのを真似するとあいつを打つえそれはどういうところかそう思うのいやもうね持ってる雰囲気とかそのリズム感を考えると、うん、やっぱ見てこういろんな人とか合わせるじゃん、はい、あこいつの打ち方は王さんにこういうとこが似てるなとか、うん、あいつはね長嶋さんの感じがあるんだ
それ今なぜ発揮できてないんですか、日本ハムだと。もうプリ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 あいつが振るからそうか、じゃあだからスタート時点をあの子に教えてあげたら、はい、振る力とか振る軌道はいいから、やっぱ 100m ランナーでもスタートのをどう切るかっていうのを教えてあげなきゃいけないじゃない、はい、そこ大事じゃない、うん、だってセットして、うん、オンエアマークから、はい、セットドンみたいな、このセット、これがダメなんだ。走り出したら早いんだけど、スタートは構えが分かんないから絶対スタート遅れちゃうみたいな感じになって、そういうことなんですか。だからこうなんていうの、こう呼び込むような力をこうつけてバーンと爆発力はあるんだあの子は、うん、だからセットっていうのを教えてあげると、うん、俺は打つと思うよあの子は。でしかもチームがヤクルトか、いやヤクルトの雰囲気に合うじゃない笑顔とかはキャッキャッキャッキャ言ってても怒られないから、はい、ジャイアンツあんな歯むき出して笑ってたらお前何やってんだボケって殴られるけど、はい、まあだけどヤクルトって、ね、そういう雰囲気、はい、あと村上とか山田とか、うん、なんかすごくこう馴染んでいけそうだし、うん、可愛がってもらえそうだし、うん、だからそのレフトでね、はい、あいいと思うよ俺は。レフトで、で豊さんがその用意スタートのそこのところを教えるってことですよね。だ俺がヤクルトの GM だった、うんうん、そうすると率も残せるし、その安打、あ神宮だと30発打つ、あホームラン、あ打つ打つ、お間違いなく打つ、ホームランも30本打ちつつその安打ヒットも量産できる、率は3割とまではいかないけど、はい、よく手に上げ始める、うん、だから打てると思う、うん、今じゃあその用意のところの構えだったりの間の取り方、こういうが、そこら辺に迷いがあるんだと思う。振る力はもともとあるし、スポーツという意味でのその気持ちのこう積極性、明るさ、そういう性格も全然悪くない、うん、親兄弟全部同じ顔そうですね聞きましたもうびっくりするぐらい似てるから、どこ行ったって間違いないですね。それはあれ反則だぞって言って言うといたからそれもアピールポイントの一つ、そうそう親兄弟同じ顔、そうそう、うん、いや本当にいい間っていうか持つ時があるんだよ、はい、それを継続するにはどうしたらいいかっていうのを教えると、あの子はいくらでも打つ、まあ、ダイヤの原石とかまだ今磨かれ終わってないところってことですもんね。俺がね魅力のないやつに、ね、うん、まあ、今川だったら今がいいよ今がいいよって言わないよ、うんうん、本当じゃ今まだ磨かれてない状態だからもったいないってことですよね。もったいないよ。だ今挙げた3選手はもったいない、もっともっと発揮できるのにっていうことですよね。そうそう、うん、もう一人頭の中浮かんだ。誰ですか。小園楽天いた、あ楽天の選手だったら、はい、もう来いと森の都に新規行って家族で広島から家族で来いと、これはそうちゃんとか連れて来いって言って、これ広島じゃなくてやっぱり楽天に欲しいと。楽天はねやっぱこう浅村のセカンドっていうのも、まあ、そろそろファーストにしてあげたいかなと思うし、うん、まあ、山崎っていうのが今ショートでね頑張ってるんだけども、はい、まあ、小園と比べたらどうかなって思うと、まあ、小園の方が上かなって思うんだよね、うん、でそしたら山崎をセカンドに置いたりだとか、まあ、そうするとまあいいかなって思う。そのやっぱ楽天の打線に勢いをつけるっていう意味でも、勢いつかない今のまんまじゃん、まあ、今はねもうガッタガタだもん、ファームでも打てないんだから。どうしちゃったんですかね。どうしたもこうしたも、うん、ちょっと一回叩き直さないか。そうですよね、うん、ただ楽天にやっぱり行った方がより発揮して磨かれていくんじゃないか。誰が指導者でいて誰が育てるかっていうこともあるけど、豊さんが育てるです。いやもう徹底管理だよねまずは、うん、でそのバッティングに関してはどういうふうに育てていく。いやバッティングはもともとね、うん、素晴らしいものがあるんだよ、うん、あれ高校から入ってきてたばっかりで150キロ超えるボールをライトボールの横に叩き込んだからね、うん、あのポテンシャルがあるんだったらお前何やってんだって言われてもしょうがないと思うんだけど、うん、やっぱまずは野球に気を向かせるね、うん、それでもう徹底管理だよ、はい、でやらせる、うんうん、そしたら日本を代表するようなショートにもう一度なれる。まあ、一回もなってないけどね、まだもう一度という。そうですね。一回もなってないんだけど、まあ、それだけの素質はある。今のまま広島にいるんだと、ちょっと難しくですかね、また一軍ショートっていうのは。いや、まあ、新井監督が使う気があるかどうかっていうのは分からないけど、まあ、田中康介が復活したり、上本がいたりだとか、
まあ、いろんな競争相手がいて、彼らには勝てるかなと思うと今のままじゃ勝てないと思う。いやそれだったらもう環境を変えて危機感を持たせた方がいいなと思って、うん、だからくれ楽天にその代わり船場様をやるからちょっとねこっちゃなってますねこっちゃなってくるから、ね、船場様は巨人ですね、まあ、はい、いやだけどそうなってくるとやっぱ面白いなってだからね本当にね逸材っていうのはねどこにでもいるよ、うん、そうですね、うん、それでやっぱ育て方によって今は俺のテーマは逆光だから時代と逆行、時代の逆行球界と逆行そう、うん、だから今新しいもの新しいものって言ってるけど昔の良き時代を振り返る時は必ずあるから、うん、だからそこを大事に持っとく人の方が、うん、絶対これから貴重になってくる強みですね強みになってくるから、うん、だからお前何言ってんだっていうコメントも私は受け付けません、うん、なんで警戒してる逆行してるんだろ、はい、いやだからそういうのがテーマでもこれを覚えておいてほしいのは、うん、良き時代を振り返る時は必ず来るからこれはね AI が進んでいけば進むほどそうなっていくから、はい、そうですよ、ね、だからその気持ちをなくさないようにしておいてほしいそうですね今日ね豊さんが挙げた4名の選手も、はいまあ、何を武器にしていくか、まあそうだね、うんということを持ちながらだからといってねいきなりそこにトレードされるってわけではないんですけど、まあ、そう俺は勝手に言ってるだけや、はい、でもそうなったらいいなっていうね、まあ、そうですねあのダイヤをぜひね輝かせる環境をね、そうだね作れるといいなっていう感じですねそれにしても、はい、今川の一家は似すぎはい